明けましておめでとうございます。はい、明けましておめでとうございます。今日が FC 大阪、監督にとってはまあ3シーズン目のスタートということになりますが、今のお気持ちいかがでしょうか。そうですね、先ほど喋った通りで、まずはワクワクしています。残ってくれた選手と新たな選手の顔を見て、僕たちが目標としている昇格が必ずできるんじゃないかなと感じています。このチームスタートするにあたって、昨年からガラッと半分のメンバーが入れ替わりました。そのことについて新しいメンバーを見てどういうふうに感じてますか。そうですね、もともと人数が多いので、対談の選手も多くなってしまうんですけども、新たな選手がより自分たちの特徴を出してくれたら、FC 大阪らしい攻撃ができるんじゃないかなというイメージが湧いています。先ほど、選手に対しても今シーズンの思いを監督も伝えられてましたけども、改めてどういったチームを作りたいか、今シーズンどういった形にしたいか教えてください。そうですね、90分間年間通して、攻め続ける、そういうのをやることによって見てもらえる方も面白さ楽しさっていうのを感じるでしょうし、やってる僕たちもそういう攻める楽しさっていうのを体現しながらやれたらなと思います。特に得点失点数字を上げて選手に伝えたっていうところが僕すごく残ったんですけども、あのあたりこう具体的におっしゃったっていうところは何か意図は。そうですね、次回の念を込めてっていうのはなんか言葉が合うかわからないですけども、自分自身にも得点を失点の倍取る、すみません言い方変でしたね、失点を30以下に抑えてその倍の得点を取るって考えると、おのずと、優勝昇格っていうのが見えてくると思うので、それをあえてみんなの前で言いました。改めてこうフレーズ的なテーマ的な何か表現するとしたらありますか。僕の中では2つテーマがあって、攻撃的なポゼッションって考えますと、相手陣地でよりボールを持って崩しにかかること、でうちの、今まで堅守速攻って呼んでた部分もダッシュ速攻って僕は頭を、変えて、より前線でボールを奪うっていうのをやり続けたら、先ほど言ったようなスタイルにつながっていくのかなと思います。この東大阪で応援してくれているサポーターに対して今シーズンの思いメッセージをお願いします。はい、ラグビーだけじゃなくサッカーで、サッカーを FC 大阪から盛り上げていきますので、ぜひ東大阪花園に足を運んでもらい、そこで僕たちの勇姿かつ姿をお見せすることができたらなと思います。今シーズンも応援よろしくお願いします。永井辰成です。ゴールキーパーです。よろしくお願いします。FC 大阪のこの指導式を終えてみて、今の心境はいかがでしょうか。そうですね、やっぱ社長だったり、強化部の岡崎さんだったり、監督が言ったように、しっかり J3 に昇格したい気持ちはすごい、高まりました、はい。ご自身のストロングポイントはいかがですか。そうですね、僕は結構キックが得意なんで、僕からの、一本で、手に絡めるような、キックをしたいなと。FC 大阪の印象というのは誰よりも大きいですか。そうですね、去年3回やってて、天皇杯と前期と後期でやってて、で、天皇杯と後期は僕が試合出させてもらってて、もうとてもやりづらいチームで嫌なチームだなっていう、ほんまに乗ったら勢いのあるチームで、今年このチームに入れて、勢い持ってこのまま J3 に上がれたかなと。最後にファン、サポーターにメッセージをお願いします。はい、先ほども言ったけど、しっかり今年絶対に J3 に上がれるように、FC 大阪のゴールをしっかり守っていきたいと思います。よろしくお願いします。井上レオです。フォワードやってます。FC 大阪の指導式今終えてみて、今の心境を教えてください。そうですね、やっぱ監督がその攻撃的なサッカーをするということを言ってましたので、やっぱ自分もやっぱそこに必要な存在になれればなとは思います。ご自身のストロングポイントというのはいかがですか。やっぱ前で収める仕事や、あと空中戦も得意なので、クロスからのゴールが得意です。FC 大阪の印象というのはいかがですか。そうですね、今そのこの雰囲気の感じだとめちゃめちゃなんか雰囲気良くて、やっぱいい結果が出そうだなと思います。応援してくれてるファン、サポーターにメッセージをお願いします。やっぱりフォワードなので結果を残してチームに貢献できるように頑張りますので、応援よろしくお願いします。西谷健人です。ポジションはミッドフィルダーです。
吉岡さんのこの指導式を終えてみて今の心境いかがでしょうか。自分がこのチームに何を残せるかっていうのを、まあ、自分自身に、まあ、問いかけ続ける1年にしたいなっていうのを改めて思いましたし、やっぱりこのチームを勝たせたり自分がその上で成長したいなっていうふうに改めて思いました。ご自身のストロングポイントを教えてください。ゲームを作るところだったり展開力だったりで、その上でゴールアシストっていう結果につながるプレーが特徴です。 FC 大阪の印象というのはいかがですか。まあ、上を目指している本当に向上心のあるチームだと思いますし、やっぱりそこに自分の力を掲げたいって思えるチームかなっていうふうに思います。最後にファン、サポーターにメッセージをお願いします。まあ、自分自身選手としてもやっぱりこの FC 大阪っていうチームとしてもやっぱり応援したいっていう思われるようなチームに自分自身になりたいと思いますし、そういうチームにしていきたいと思います。1年間よろしくお願いします。大門海斗センターバックです。今、FC 大阪の指導式終わりました。今の心境いかがでしょうか。まあ、率直にすごくワクワクしているというのが自分の素直な感想で、まあ、2年間 J リーグでなかなか実績が出せずに、このクラブに、来たので、しっかり1年間、自分の出せるものを出して、昇格に貢献できたなと思っています。ご自身のストロングポイント、こう見てほしいというところを教えてください。まあ、攻撃的な、サッカーをするということで、まあ、自分の特徴もビルドアップの部分は、ずっと特徴としてやっているので、ビルドアップの部分、そして、まあ、対人にも自信があるのでそういった部分を見てほしいと思います。 FC 大阪の印象というのはいかがでしょうか。まあ、昨年何度か、まあ、映像を通してですけど試合を拝見させてもらって、まあ、すごく運動量のある、ファイトするチームだなという印象は受けているので、まあ、それにプラスして、攻撃的な部分が出せれば、まあ、いい結果出せるんじゃないかなと思っています。応援してくれているファン、サポーターにメッセージをお願いします。まあ、一日でも早くチームに馴染んで、まあ、試合に出て結果を残すというのが、自分の使命だと思うので、一日一日そういった部分を意識してトレーニングしたいと思います。笠原素直です。ゴールキーパーです。新体制発表終わって今の心境いかがでしょうか。そうですね、改めて、みんなで顔を合わせて、まあ、今シーズン絶対、2位以内に入って J3 昇格というの、まあ、強い覚悟を改めて持ってたんで、まあ、これからが本当に楽しみです。ご自身のストロングポイント、ここを見てほしいというところを教えてください。そうですね、まあ、もう結構ベテランと言われる領域に入ってきていると思うので、まあ、そういう経験値だったりとか、まあ、あと守備範囲の広さっていうのを、まあ、見ていただけたらと思います。FC 大阪の印象というのはどのように聞いてますか。そうですね、去年一昨年と対戦させていただいて、まあ、本当に乗ったら勢いのあるチームだと思うので、その大阪らしさっていうのを出せれば必ずいい結果が、出ると信じてます。最後ファン、サポーターにメッセージをお願いします。まあ、本当にここ2年間はファン、サポーターの方の思ってる願うような結果が出ずに本当悲しませた部分はあると思うんですけど、まあ、今シーズン必ずJ3 昇格ということで、まあ、皆さんにまた恩返し、まあ、これからも応援してもらえるようなクラブになれるように頑張りたいと思うので応援よろしくお願いします。高橋大です。ポジションはミッドフィルダーです。FC 大阪のこの指導式を終えてみて今のお気持ちいかがですか。J3 昇格っていう熱量がすごく伝わってきて、それに貢献したい思いです。ご自身のストロングポイントを教えてください。攻守の切り替えと運動量と球際の強さだと思います。FC 大阪の印象というのはいかがですか。雰囲気はとてもいいと思って、あとはやっぱり J3 に上がるぞっていう思いがすごく伝わってきたんで、それにこう、うん、貢献したいと思って入りました。最後ファン、サポーターに、メッセージ、意気込みをお願いします。自分が持っている力をこのチームにのために出したいと思っています。応援よろしくお願いします。
桜庭力です、ポジションゴールキーパーです。FC 大阪、この新体制発表を終えてみて今の心境いかがですか？まあ、大学卒業して、社会人1年目として、改めて、身が引き締まるというか、サッカー選手として、新たな人生が始まるいい気持ちになる、そういった覚悟を持ってた、発表指導式かなと思います。ご自身のストロングポイントを教えてください。僕はゴールキーパーとしてやっぱゴールを守るっていうところとハイボール、高さを生かした、空中戦強さっていうところ、ストロングだと思ってます。 FC 大阪の印象というのはいかがですか？まあ、自分自身対戦したいというところはないんですけど、まあ、映像で見た限りだと勢いのあるゴールに向かう迫力っていうのがすごいあって、そういったところを、まあ、自分も、この FC 大阪で、加えれたらなと思います。ファンサポーターにメッセージをお願いします。JFL 優勝して、必ず、J3 に昇格するというところを、まあ、自分の力を、精一杯出して頑張りたいと思うので応援よろしくお願いします。谷口智樹35番、センターバックとボランチやってます。今日、まあ、新社員発表というところで、吉大阪の、まあ、スタートとなりましたけども、今のお気持ちいかがでしょうか？そうですね、やっぱり J3 昇格、JFL 優勝という目標のために、FC 大阪に来ましたので、まあ、今年1年、ワクワクしているので、しっかり目標が達成できるような1年にしたいと思いますし、自分なりに、しっかり努力していきたいと思います。ご自身のストロングポイント、サポーターにこういったところを見てほしいというところを教えてください。そうですね、まあ、高さがある分、空中戦の部分であったりとか、まあ、周りを動かすようなプレーの部分とか、まあ、チーム全体を見て、必要なプレーをしっかりできるように、やっていきたいと思います。 FC 大阪の印象、はい、例えばまたこのホームタウン東大阪の印象というのがあれば教えてもらえますか？そうですね、まあ、今まで一緒にやってきた選手とかも何人かいるので、すごく、いいチームだというふうに聞いてますし、すごく、攻撃的なチームに、なっていきたいというふうにも聞いているので、すごく楽しみにしています。最後にファン、サポーターにメッセージをお願いします。はい、今シーズン、しっかり戦っていきますので応援よろしくお願いします。